それではですね、最後に、最後のそのナイフツールに関してやっていきたいと思います。完成形はこちらです。こちらのですね、平面への切り込みの入れ方に関してご説明していきたいと思います。はい、ここまでできてますね。なので、まずはですね、ここに適当なワールド原点に平面を用意してください。で、これを拡大します。で、これ拡大したらですね、1番ちゃうわ、7番に行ってください。で、ここからそれほど神経質になることはないんですけれども、編集モードに入ってそれぞれの辺を適当に整形していってください。切れ込みを入れるのにですね、この平面、このプレーンアイは邪魔なので、ここにこれを選択した状態でスラッシュを押してください。するとですね、こんな感じで、いらないものというか邪魔なものがなくなりますので、こんな感じで表示してください。続いてですね、ここにコピーと切れ込みを入れるんですけれども、ちょっとここからは余談なんですけれども、例えばですね、辺選択で、ここを細分化して、ここがポイントになるんですけども、で同じようにですね、辺選択でここも細分化でやって、で頂点選択でこことここに頂点ができるんですけれども、この頂点をですね、この頂点を F で結んだとしても、でこれ面選択にするんですけど、これでもなんかできないんですよね、この分割が。なのでこうやって細分化で線を結ぶっていう方法は頼れないというのがあります。なので、とりあえずなんかコントロール Z でアンドゥして、はい、これで、辺選択して、そうですね、でこの細分化がここに頂点がない状態に戻りましたと。さて、じゃあどうやって切れ込みを入れるかなんですけれども、オブジェクトモードに戻ってください。ここで平面を足します。で、足して、R の X の90で、これを立てます。で、7番でまた、移動して、もうちょっと大きくしましょうか。S でこんな感じで大きくします。あと RZ でちょっとこういい感じの角度にします。でもうちょっと大きくしましょう。これ別に大きくてもナイフ投影でなんか不都合なことはないので、できるだけ大きい方が作業はしやすいかなと思います。で、ここに、こんな感じで切れ込みを入れましょうか。はい。これですね、ナイフ投影する際にここに交わっている必要はないです。もう単純にカメラから見て、このカメラから見て、ここに切り込みを入れるようになっていれば OK です。じゃあ実際に、ナイフ投影していきたいと思います。はい、それではですね、ナイフ投影に入っていきたいと思います。まずはこちらを選択して、編集モードに入ってください。で、編集モードに入ってこれを全選択してください。そしてですね、これプレーンだったらこれ真上から見てると隠れちゃうのでちょっと斜めにしてこのプレーンを選択するんですけれども、この時にですねコントロールと A で選択してください。そうするとこんな感じの赤い表示になります。で、もう一回戻ってください。でこの、ナイフ投影をするときはカメラから見てどう切るかを決めるので必ず、真上の状態にしてから切ってください。
で、このメッシュでナイフ投影でやると、すでに切れてます。で、これ、今の時点で分かんないんですけれども、まずは、オブジェクトモードに戻って、このプレーンをちょっと抜いてもらいましょう。まあ、隠しましょうか。で、これをもう一回選択して、編集モードでやると、ここに辺がピッと入ってます。で、さらにですね、面選択モードでやると、別々に選択もできます。なので、ここでですね、ちょっとマテリアルモードに一旦入って、まずここ、まず全体で、マテリアルは当てます。フロアホワイト、これちょっと作ってあったので、フロアホワイトってやります。で、やると、こんな感じです。で、編集モード。編集モードに入って、ここを選択して、マテリアル増やします。で、フロアブラックでやって、こちら今選択してあるので割り当てと。やるといい感じにできますね。で、これで、Alt H で全て表示させます。違う、Alt H じゃなくて、スラッシュをもう一回押すと、こんな感じで出てきます。これで写真にあったようなですね、こういう平面の切れ込みを入れることができました。はい、今回は簡単でしたね。で、これで、とりあえずですね、こちらの展示会場の再現は終わりとなります。以上です。